哲学者は神についての可能な解決策を見つけることができていません。正義と愛はアンタゴニストである。そのためまたは神はあまりにも良いです。または神は正義のあまり主です。それは正義の印に処罰するために必要なようです。そして神はあまりにも寛容であり、そして永遠の罰に非難していない場合、彼は右ではない。それがある場合は今神以来確かにだけで解決策を最良完璧な最後の審判はこのことができるが、この問題で完全な解決を与えることです。私自身ロマの AMODEO の認識論を通じ、これはこの完璧な最後の判断です。神は絶対パワーです。彼は配布1アクションとプラス1その反応が存在するバイナリ複雑な存在を生成を通して彼の想像を織ることができる。異議申し立ては可能な全ての種類の誰もが存在する。物理学のように物質と反物質、磁気と電気、道徳的なフィールドで、そう、全とある。神の全能は複雑な無限のデザインとして全ての存在になります。その後同じ絶対的な本質は文字で入力すると存在しないこれらの人間の人形になります。彼は2つの反対方向に住んでいるものとします。最初のケースでは彼は肯定的に住んでいるものとします。死の天は彼の人生に存在する全てのものの所持についてはこの経験の極端な制限です。彼は2つの反対方向に住んでいるものとします。最初のケースでは彼は肯定的に住んでいるものとします。死の天は彼の人生に存在する全てのものの所持についてはこの経験の極端な制限です。それはエジプトの地球で神の民ユダヤ人のようなものです。人生は義務を負う。しかし死の天の後同じ人生はその信仰を反転させます。それはすでに住んでいた過去の同じ時間に戻すように見え始めます。善と悪の人生の全てのイベントが本当に虚しくています。魂が存在しない罪悪感を作るために非難されていた場合であっても、それらは全て全滅している。全ての男は彼の父の精子に前にも母親の体内に戻すと子供の無邪気さと彼の人生を終えます。この20の経験では全ての魂は彼の欲望の完全な制御を行うものとする。それの最後に全ての魂は自由に彼らの道徳的なドレスを選択しました。全ての魂は神の御子としてであり、そして彼女が彼の選ばれた神を選択する状態に置かれている。それは彼を選出しへの正確な応答です。今は彼の父を選出する息子です。この方法では全てのアクションは最初で行われるデザインとして存在して返し、その後虚しくされる。神は善と正義の完全であること、自由に彼の無限の息子たちによって行われた全てのソリューションの強力なソリューションです。この判決は全て真の創造を保存、一完璧なソリューションが存在することを完璧なソリューションであるため、これは神によって選ばれたソリューションです。これよりこのまたは別の方がさらにベター